PC エンジンファンの皆さん、こんばんは、ラックスです。今日の PC エンジンマラソンは202本目ジャンテ物語をお送りします。PC エンジンオリジナルの麻雀ゲームですね。二人打ち麻雀ゲーム、探偵になってね、行方不明になった女の子を探し出すのが目的です。まあところどころね、もちろんジャンテですから麻雀をしながら、ヒントを集めね、謎を解決していくというね、はい、探偵物仕立てになっている麻雀ゲーム。この後ね、人気になってシリーズ化されましたけれども、1、2、3でぶっちゃけ、あの2と3はつながってますけど、1と2はね、もう全然別物なんでね、はい、純粋に探偵なのはこの1ですね。キャラデザも違いますし、はい、森さんが1番さん、黒金さん、ノーコンキッドさん、ゴールデンバーグさん、シャトルさん、七個目さん、アガトダイモンさん、10個目さんいらっしゃい。リンドウさん、おじさん、黒金さん、シャトルさん、ありがとうございます。90年と呼ばれる恐るべきラスボスを倒す話ですね。そうです、ジャンテが出てきます。味方じゃないですけどね、味方出てきません。それ見てくると脱衣っぽいんですけど、脱衣っぽいけど脱衣じゃないですね。しかもこのパッケージの女の子はね、3人出てきません。はい、これイメージ映像なんでね、はい、パッケージの3人は出てきません。お疲れ様です。これ今週もよろしくお願いしますね。この女の子ね、私好みですから、はい、通知いっぱいですよね。猫じゃらしさん、ダルダツムさん、18個目さんいらっしゃい。この女の子が脱衣するんだったらね、結構よかったんですけどね、はい、脱衣物ではありません。通知いっぱいじゃない、詐欺だ。まあ積み込み技はあります。積み込み技はね、はい、90年10月9日発売、日本テレネットレノベーションゲームブランドですね。 CD ロムロム6780円、21個目さんでした。和骨物語、22個目さん、3個目さんでした。ソニア限定の初代ハリアル設定でしたっけ。リアル設定なんですね。和骨す勝久さんいらっしゃい。2人打ち麻雀1人用でございます。バックアップは208バイトでね、なんと12箇所分、12箇所もね、保存する人いないと思うけども、一応12箇所分、容量ね、取ってくれます。はい、アガトダイモンさんいらっしゃい。またお前かレノベーションゲーム、褒め言葉。はい、それではいきましょう。デコボコ伝説でおなじみレノベーションゲーム、ね、ハイグレネーダーでもおなじみ、レギオンでもおなじみ、レノベーションゲームの方が多いですね、最近ね。日テレはレーザーソフトより、レーザーソフトはバリスぐらいね、バリスコズミックファンタジーやりますけど、中パッケージ派イメージになります。パッケージはイメージ映像、まあ、ただゲーム中の女の子もね、あの可愛いですよ。工藤ちゃん登場しますか。はい、工藤ちゃん登場しない、工藤ちゃん風なのは探偵はね、どっちかというと結構イケメン風ですかね、はい、デルデル、結構かっこいいね、はい、性格は軽いですけど、いえ、仙洞白川学園前、デルデル、バーストさんですね。これが主人公ですね。ね、女の子かわいいね、女の子。なかなかパッケージとは違いますけどもね。うん、というわけで依頼人はね、女子高生なんですね。それで依頼って何かな。ぐへへ、実は姉の優がいなくなったんです。それで姉を連れ戻してほしいんです。これ姉の写真です。警察にいた方がいいんじゃないの。可愛い子だね。お姉さん、家出かなんかしたの。いいえ、誘拐です。誘拐、誘拐だ。それはダメだ、僕の仕事じゃないって。警察いきない。ワンダさんいらっしゃい。バーストさんいらっしゃい。それに鍵って何。私も何の鍵か知らないんですけど、クリアワッカどのくらいかかりましたか。この頃まだ役も知らない時だったので結構かかりました。警察には届けたかい。どうして。
26枠、26枠、13時間かかってますね。父が病気で、命が危ないんです。今姉のことを知ったら、きっと。それでか、分かってよ、何か手がかりがある。姉は新聞部にいて、特ダネがあるとかでカメラを持って家を出たのが最後なんです。今やったら半分くらい減りますか。どうだろう。姉がその時持っていたカメラをスマホ、友達が拾って届けてくれたのですが、その子スマホないです。1枚写っていた写真があります。セミアルサイナシ、何が写ってんだろう。5人の女の子が麻雀をしている写真です。麻雀している写真だね。1人顔が見えないね。可愛い子ばかりじゃない。あれ、でも1人顔がわからないな、はい、5人いるね。4人打ちじゃないの。サンチさん、でも他の人の名前とかは分かりました。静白川学園長さん、ありがとうございます。この紙に書いてあるわけね。なるほど。その手がかりと姉の顔写真を探偵さんにお渡しします。シエリさんにして、お願いです。姉を探してください。津黒沙織ちゃんと榊弥生ちゃん、それから天城真理子、なぜ真理子だけおや、この森沢静香っていう子を転校したんだね。分かったよ。女の子の頼みは一度だって断ったことはないんだ泥舟になったつもりで待ってるといいよ。写真の彼女たちは千と白川学園にいるんだね。はい、さっき断ろうとしてたじゃん。和骨でございます。入校許可書をもらったし、やるか。コーヒーさんにしよう。心霊写真じゃない、報酬破壊で。ヤドシ君派、お、なんか鐘の音が立派な時計塔だね。こんばんは、ワクオツです。早いけんさん、100年以上の昔に作られたそうですいや、それは時によるな。言い伝えだと幸福と不幸の天秤と言われています。今どっちに傾いているのかな。ふん、なるほどね。これが噂の時計塔か。殺人事件が起こりそうだぜ。はい、イエーイ。開発はね、アトラスですね。はい、女神転生等でおなじみアトラスさん入魂の、はい、はい、マンズはピンズはソード派でね。はい、自分の好きな、あ、これ別にどうでもいいんで、自分の好きなね。ただこのマンズ派だったらマンズを積もると、経験値がね増えて、積み込み技がね使えます。でピンズ派だったらもちろんピンズを積もるとポイントがねもらえるということで、私はやっぱりマンちゃんかな。うん、サッチャーとミッちゃんね、まだよし、どこ行こうかな。じゃあまずはサオリちゃんから行こうか。資料によればこの室内にいるんだけど。ちょっと、あなたここで何してるの？ん？あ、いた！いたいた！いたって何よ？おー！あなた誰？いいね。ん？どれどれ？あのですね、僕私立探偵なんです。あと入校許可書、ほら、ほらほら。そのタオルどけてくれないかな？怪しいものじゃないって。ほら、私ね、2以降より1の方、キャラデザインの方が好きですね。この写真の後ろ姿の子知ってる？これこれ71個目知ってるわ。名前は教えられない。何それ、意地悪しないで教えてよ。私に勝ったら教えてあげてもいいな。なんで麻雀だよ、まったくあ、まあいいや、それいい、よしやろう。俺も麻雀好きなんだ。あそこのプールみたい。私に勝てるかしら。例のプール。水泳で勝負って言われな、水泳で勝負で言われなかった。水泳だったら負けてたよ、まったく。地味に動きが細かいな、笑い。細かい。例のプールですね、笑。例のプール風ですね。
はい。相手の得点をなくすか、半チャンで勝ってれば勝ちだったっけな。よし、行きましょう。ドラは 4P ですね。7、8、9、7、8。お、なんか3色はいけそうな気がします。風邪引くんじゃない？風邪引かない？全く。3色はね、引かせちゃうのかな。お、頭にしようとか。マージャンゲームって何でもマージャンで片付けますよね。まあね、そうですね。3色にしよう。いいじゃない、やったで。1番。はい、2ボタン押すと、ね、ウィンドウが開きますよ。あ、リンじゃなかった。リンじゃなかった。まだじゃなかった。まだ貼ってないじゃん。いや貼ってるよね。いや貼ってない。557895567。あ、貼ってるじゃん。上がりだ。ツモ。よいしょ。ツモ。三色。やったで。ピンフ。よし、勝った。よっしゃ。パチパチパチ。うわ、負けちゃった。調子いい。こんなに強いなんて思わなかった。いずれのマラソンマフリは勝てなかったからね。それでは彼女の名前を教えてもらおうかな。私が教えたことは絶対に内緒よ。うん、もちろんもちろん。ここで3年生の人抜かないのかよ。生徒会長の聖白川学園大学校長の一人娘紹介したいのに勝てないの。これでいいかしら。校長の一人娘。でもなんでうららのこと調べてるの？トモ先生。それにその写真いつ撮ったのか教えてあげたい。探偵守秘義務があるからね。守秘義務が企業秘密ってやつかな。じゃあね。ねえ、教えてよ。ワンダさん、ありがとうです。さてと、そろそろ報告の時間ですね。と気が重いな。ねえ、この頃まだあります。もしもし。はい。まだね、公衆電話ですよ。あ、ゆうみさん。なんだ君か。僕とちょっと若さ高さでしょ。とりあえずね、ボスは外出。そうなの。それで調査記録なんだけど、まとめてファイルしておきましょうか。はい、一戦終わるごとに、セーブ画面がね。よくできてるな、この公衆電話のドット。公衆電話のドットも気合いが出る。あ、なんかあれかな、バックアップメモリがいっぱいとかじゃないの。大丈夫か。200バイト空いてたって。あ、そう、わかったわ。そのようにしておきます。やたらと書き込まれちゃうの。頑張ってね。ラッキー、ユミさんが出て助かったよ。ボスじゃなくてよかった。さて次行こう。次行こう。さあ、次はね、じゃあ、弥生ちゃんいきますか。弥生ちゃん。こんばんは。はい、マッキーさんいらっしゃい。弥生ちゃんは、テニス部。こんばんは。テニスコートに着いた。今ならいいはずだけど。100個もさえらっしゃい。ねえ。え、クレジットカード入れるとこあるの？ここにいるかな。お、ポニーの子か、あの振り向いてくんない。お、いたいた。おー、いたいた。おい、すいません、榊さん。榊弥生さん。榊ちゃんは15歳、1年生か。はい、私ですけれど、何かご用ですか。
僕私立探偵なんだけど、ちょっとこの写真のことで聞きたいんだけど、この写真の持ち方がいい、人差し指と中指に。この辺のここ学校にバラされたくなければ、手前書いちゃダメなんだろうか。この写真、どうして？いつ撮ったんです？僕が撮ったんじゃないけど、この人知ってる？持ち方がね。バージャーのことバレたら困るから、みんなバージャーしてくれる。いやちょっとね、それより何か悪いことしてたのかい？いいえ、その写真ください。そんな写真人に見られたら、麻雀してる写真を人に見られたらどうなの？それでは麻雀で勝負しよう。君麻雀できるでしょ？僕は写真をかけよう、君はこの子の情報をかけてもらう。どうだい？わかりました。さあ始めましょう。いきなり、でも顔隠そうとしてたからね、前、いきなりだったから、バシャッと。いいけど体で払ってね。でも撮ったんで、いつ撮ったんですっておかしいよね。撮られた時はわかるよね、確かにね。と、いきなりバシャってね、撮られてるから、撮られてること自体は知ってるよね。いつ撮ったんですって、その回しの時撮られてるの。分かってるはずだよね。隠し撮りじゃないもんね。いつ撮ったんですっていうのセリフはおかしいよね。隠し撮りじゃないもんね、あの写真どう見ても。みんな。なんか。確かにマンドハンにしたけど、マンドじゃないね。そうそう。いつ撮ったんでしょ、違和感がありますよね。確かにね、8ピンあったらどうしようかな。カメラ目線だったし。そうだよね。撮られてるのは分かってるはずだよね。ほら。いつ撮ったんです？いつ撮ったんです？どうしようかな。あんこになるな。なぜその写真を持ってるの？そうだね、そうだね。お、あんこになった。あんこに。注文も。なら、なんか、大丈夫だ。あんこに。お。ポン。やったで、やっこはーい。伊賀さんありがとうございます。スズメジャカジャン。ジャンジャカジャン。ロムネさんで。何？すごい。どこからジャンタク出してんのかね。簡易生成電子はね、そのまんまそこに。あ、アンドヒでレベルアップやったぜ。レベルアップしました。これはダメだな。有曲ノーテン天敗。あ、天敗だった。あ、危ない危ない。テニスコートに仕込んであるんですよ。テニスコートに仕込んでやったの。あ、ね、さてどの技を使おうかなとね、ポイントが貯まれば技が使えて、でレベルが上がるといろいろね、もう最初から天砲とかの技とかね使えるんで、はい、ですから負けてもねポイントはたまりますから、ポイントをね、絶対に天砲、地方で上がれる至高の積み込みまでねレベルを上げればね、マージャン知らない人でも勝てますんで、はい、ずっと負けてつけるポイントさえ使えたダメだけどね、バイ交換、あれもう RPG なんね、はい、よいしょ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 。お、2256、
しとけばよかったのかな。一通がよく狙いたい。1、2、3、4、5、6、7、8、あ、7、9か。あと8がない。8、1がない。バンド派だけど、もうバンドいらないや。お、やっと8できた。あー、1P 取っとけばよかった。一通できたのに。 1P 取っとけばよかったな。もう 1P 出てこないかな。ツルナさんですよ。リプ来ないかな。あれ、ポンっていうか、もう上がってない？上がってた。もう6、ポン、あれ2、3、4、5、6、7、上がってたじゃん。しまった。上がってるじゃん。これ上がりになれないの？いや、上がりになれないの？できませんで、ね、うわー、しまった。上がってたじゃん。待ったな。どうしようもないな。待ってたじゃん。チョンボだ。うわー、もう上がれないよこれ。うわー、上がってたじゃん。見てなかった。110個目で。テンパイ、テンパイ上がれてたじゃん。これハプギャーですね。ギャーだね。もう一人、最初の 初期メンバーの女の子まで行きたいな。ドラガール、やったで。タンヤマンでいいんじゃない ?2、3、4、6、7、8。タンヤマンでいいじゃん。チー。やったで。もうあれあれな。フィタマンでいい、フィタマンで。助けて、タンヤマン。ではエネミー6000万あるのかな。よかった。スモ。タンヤオ。ドラ1。イエス。よし。同点だ。お、今な、なに？あー、なんドラにな、ドラになれないや、役になんないのか、お前。東だ、ダメだ。でもなんか、3つ揃うかな。ニコニコ揃ってる。ニコニコ揃ってる。あ、ニコニコよ。もいけるかもしれない。未成年相手に大人げない勝負を仕掛けるな。いやいやいや、やっ
ぱりね、あの探偵として情報をもらわないといけないからね。情報をもらわないといけないからね。お、レベルアップ。あ、一取っといて、ほんほん。これがラスト勝負か。ラスト勝負か。リーチしないかいいことあるの？あ、もう貼ってるじゃん。貼ってる貼ってる。3,4,5,4,5,9,9,9貼ってるわじゃん。リーチ。貼ってるか。これマシなんだ。マンズがマンズだ。とにかくマンズだ。マンズマンズマンズ9,9,9,3,4,3か6か。マンズマン。よし。急遽お客さんの時間です。お時間だった。まあ一人勝ったからいいか。はい、それではね、可愛い女の子はね、何名出てきますかね。10人近くは出てきます。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10人。さらに説明書に書いてない女の子も出てきますんで、はい。たっぷり。私が26時枠はね13時間遊びましたから。では完品1530円負けプレ1210円どこでございます。麻雀わかる方はぜひお買い求めください。わからない方もね、レベルアップして思考の積み込み使えばね、勝てるんで、はい、積み込み技使えば勝てるんでね、根気があればクリアできると思います。はい、これで麻雀を覚えよう覚えよう。はい、持ってる持ってたは1番、2番は持ってない人ですね。はい、役知らなかった私でもね、この時単位も知らなかったですから。はい、まあ上がり方だけね、上がり方は知らないといけないですけど、上がり方はねやっぱね、頭をねあって、あと3つずつね、3つずつ揃えるっていうのを知っとけば、はい、いけると思います。前回はね、19.3% でした。今回はそうですね、もうワンの路線でね、個人的には行ってほしかったんですけどね。2以降はねちょっとアニメというかの特撮ノリというかね、キャラでも変わっちゃったし、探偵風ではなくなりましたね。はい、それではいきましょう。あ、歌とかはねいいよね。でけでけでん。おお、かなり増えてる。30%超えた。すごい増えてるじゃん。はい、ご視聴ありがとうございました。今日は暫定物語をお送りしました。明日のマラソン枠はあの SFRPG をお送りします。お楽しみに。どうでした？値上がり間違いなし。こんなに上がってると。はい、おつでした。おでした。おつです。あの、ね。大川邦夫さんデザイン。おつでした。おつです。